らっしゃい、どうも、ソロエロオンラインの星屑です。はい、皆さん、くしゃみってしますか？くしゃみの時って、絶対皆さん必ず変顔になると思いますけれども、絶対変顔にならなきゃくしゃみはできないの。ということを今回、実験していきたいと思います。検証内容なんですけども、ちり紙をこう先っちょね、こうトゥーってして、これをクックって入れます。ここら辺まで入れたいかな。入れて、くしゃみするときに、一般が、アクションじゃないですか。じゃなくて、俺は、フープシュンかっこよくくしゃみをね、決めていけるのかということをね、検証していきたいと思います。それでは行ってみよう。それでは行きます。これを突っ込む。とりあえずもうどれだけ変顔しないかです。いきます。1回目失敗です。鼻がここら辺まで来るとすごい痛い。それでは2回目いける気がする。さっきね、なんか一発目いけた気がするんだけど、なんか 2,3 発目からすごいね、威力が大きくなってくるんですよね、こいつは。来る。それでは行きましょう。反対行こう。後遺症が